10本委員長であります福沢平塚市観光協会会長の端末制限により打ち上げを開始いたします。皆さん、こんばんは。昨日雨が降りましたので、皆さんは今日の花火大会ができるのが
続きまして、プログラム3番スターマンドターミナルをお届けします。このスターマンの提供は東川を中心に観光総裁会を手掛け、人生の節目やセレモニーのお手伝いをするサンライズグループ、理想を常に追い求める工作機械工具の総合商社、株式会社八代商会、以上2社の提供でございます。
をお届けします。このスターラインの提供は平塚市の街づくりや災害発生時には市民の安全安心な暮らしを守るために活動する、一般社団法人平塚建設業協会、平塚市内の電気設備業者27社で組織しております。平塚市建設協会です。平塚市建設協会、税のオピニオンリーダーとして企業の発展を支援しています。社団化50周年を迎える平塚法人会の提供です。公益社団法人平塚法人会、以上3社の提供でございます。このスターバイの提供は地域とともに50年